こんにちは。今日はサテチ SM3 メカニカルキーボードを開けてみましょう。箱の中にはキーボードと USB-C ケーブル、キーキャップ、それから取扱説明書が入っています。じゃあ次はこのキーボードのタイピング音を聞いてみましょうね。